うん。これでいいですか？で、何度ぐらいになるの？今はあれですよ。あの、北海道がすごくついてるだけなので、これは入れてないので、今20度。何度がいいんですか？30ぐらい。30ぐらい。で、結構、30いこうと思うと、空気穴はつけてるから。まだ何にも言ってない。空気穴はなるべくちっちゃい穴ね。うんうん、で、こう、まあ、ここは入れないから、ここと、ここね。霧とかね。そう、霧みたいな。本当にちっちゃいのでいいですか？そう、ちっちゃい。あんまり大きな穴開けちゃうと、そこから暖かいのが逃げちゃうから。ちっちゃいので全然あの空気入るんですか？はい、入ります。いいと思います。これはあれかな、あのコンセントこう。あ、ここに入る。そうで、こういう感じ。そうか。そう。あ、これも少なめにね。うん。こんなんでいいんですか？そう、こんなんで。で、あの、この温度計ちゃんと上がります？これね、一応これで電、これでヒーター入れたら、ずっと密封してると27ぐらいまではいきましたけど。あ、7までいきました。うん。じゃちょっとおかけください。はい、それでこれ一緒に入れて。この子のテイクアウトのものね。説明をちょっとしてよいしょ。はい。でこちらね、これいつまで有効なの？今作ったばっかだからね。はい。で A の薬ね。はい。これ、はい、A の薬。はい。1滴を1日に最低2回、2回から4回ぐらい、はい、今は4回ぐらい飲んでます、うん、4回から5回飲んでます、はい、でこちらに入ってる薬ね、はい、塩ロフロキサシン、はい、抗生剤、はい、トリによく使います、はい、それからあとは何だっけ、メトクロプラミド、まああの消化、胃腸の機能、消化器の機能を高めて食欲を増やす、はい、胃腸機能を高める、はい、であと吐き気を抑える働きも入ってます、はい、これもサプリと。これも消化管機能改善、胃腸の機能を高める、はい、動きを良くする、はい、あとは何だっけ、タウリン、うん、タウリンは肝臓をちょっと元気にしますね、うん、それから、総合ビタミン、はい、ブドウ糖、はい、ブドウ糖はあの甘みをつけてね、飲みやすくするため、はい、あと2つですね、免疫力を高めるためにプロバイオティクス、はい、プロバイオティクスというのはあの腸の善玉菌です、うん、あのヨーグルトからよく書いてありますね、はい、で腸の善玉菌を補ってあげて環境が良くなるとね、はい、そうすると免疫力、自分で治す力が上がってきます、はい、免疫力アップ、あともう一つ、あがり薬、あがり薬はキノコ、はい、はい、私たちが食べるキノコ、椎茸でも舞茸でもね、はい、ベータグルカンという成分が入っています、あが、はい、り薬はこれがたくさん入ってまして、はい、このベータグルカンがやっぱ免疫力を高めてくれると、はい、そんだけのものが入ってます、はい、B、 はい、B は1滴で1日1回でいいです、はい、1日1回ね、はい、で入ってるものは、はい、なんだっけな、ピロコキシブ、はい、ピロコキシブ、はい、これはですね、消炎鎮痛剤、はい、炎症を沈めて痛みを取ると、はい、で消炎鎮痛剤って大きく分けるとね、ステロイドとステロイドじゃないのがありますけど、これはステロイドじゃない方ですね、はいはい、もちろんステロイドがよく効きますけどね、はいはい、ここはステロイドじゃない方、はい、であとそれにビタミンとブドウ糖がこちらにも入ってます、はい、で有効期限が1週間です、はい、だから2月7日から1週間、はい、でもう1個はね、必ず冷蔵庫保存、はい、その辺に置いといたら効かなくなりますんで、はい、これを忘れないようにしてください、はいはい、これが直接飲ませる薬ね、はいはい、それから、はい、もう一個薬剤、
しょ、あっちに置いといて、入れといて、あんまないから、うん、これも水に入れる、お水に、はい、水に入れて、はい、水は2回交換、1日2回ね、はい、交換してくださいね、はいはい、でこの赤い濃いやつね、はい、水、まあ、各1滴です、はい、1滴です、はい、で赤い方は、脂溶性ビタミン、はい、脂溶性ビタミンということはですね、はいうん、ビタミンの A とか D とか、はい、いいところが入ってます、はい、特に D なんて骨に骨折には大事ですね、はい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 、からあとはほんの少しの少量の少しの用、うん、用度が入ってます、はいはい、これがですね、そのおいんの予防、そのおいんで胃の一番最初、餌を貯めておくとかね、そのおいんの予防、あと甲状腺の病気の、はい予防になります、はい、もう一個黄色い方ですね、はい、黄色い方は水溶性のビタミン、はい、とビタミンの C とか D が入ってます、はいはい、これ1滴ですね、1滴ずつ入れてミックスして、はいはいはい、でこれも冷蔵庫保存、はい、分かります、お水の量ってか今多分この当分はこのカゴじゃないですよね、うん、あの大きいのじゃなくて、はいはい、ここのあそこについてるのありますね。あ、はい、あれぐらい、あれに対して、いいです、はい、一滴、はい、でこれはなくなるまで使っていいんですけど、はい、これも冷蔵庫薬はね、はい、であとは観察、はい、そうか、そうするとちょっと分かりにくいんだけど、うんうん、もうここを書いてください、100として、はいはい、どれぐらいかなっていう感じよね、はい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 、あれ、うん、10だね、うん、だから今日で明日の朝までの、うん、明日の朝の用紙でしょ、うん、だからうんちね、うん、うんちがこれちょっと見にくいけど、うん、N とか S とか書いてあると思うんですけど、うんうん、N は普通ってこと、はい、で S はソフトだからちょっと軟便ってこと、はい、だから D は、うん下痢ということです、はいはい、で例えばね、はい、これ S で、はい、何で書いてある2個分が3、はい、で、うん、読めない1個分が4、うん、ということは、うん、まあ全部で7個分したよと、はい、例えばこれ1個分が36、これ、うん、あ今日の朝いいうんちしてたんですよ、1個分が36、それで NS、うん、ちょっと正常からちょっと柔らかいの、うん、2個分が2個、うん、そうすると36足す4で40個、うんはい、ここ24時間で47個出てたよと、うんはい、まあ、はい、そうやって見れればね、で、はい適正でこれぐらいのうんちじゃないですか、あそうです ね、うんはいうん、それを一つと数えて、うんはいうん、何個出てるかをちょっと見てほしいです、うんだから で、 うん、で、それをだから帰ってから明日の朝まで何個出てたかな、はい、だから体重、お家帰ってからも体重を測ってください、はいはい、体重をね、1回測ってくださいね、はい、それからあとは、はい、温度湿度をちょっと、はい本当湿度をまあ、朝と昼は終わっちゃったから、はい、お家帰ってちょっと温めてからね、はい、夜の温度測ってくださいね、はい、温度湿度で明日の朝も温度湿度ちょっと記録してください、はい、それで明日の、まあ、午前中がいいから、はい、ご都合のいい方でちょっと暖かくして連れていてください、はい、でこの温度湿度はそうできればね今はね、はい、30から33ぐらいにしてるんですよ、はいはい、で湿度は、まあなんとか30を越す、たまに39度時もあるんだけど、なんとか30越すぐらい、まあ、暖かくなるとやっぱり湿度もあれですね、下がってきます、うんうん、そういうのも、うん、だけど家で30から33難しいけど、こうやってこういうの作ってもらうと結構ね、まあ30を目標にね、温度はね、うんうんこれぐらいで、うん、だからまあそれが28だったらまあ28か、うん、要は温度差がない環境を作ってあげてほしいんですね、うん、なるべく、うんでしばらくはこの中にいてもらって、はいはい、すごいサイズって例えばこの子喋るって言ったじゃないですか、喋、うん、るんだったらちょっと昼間をいつもの大きなカゴに入れてあげていいですよ、はいはい、でもしょんぼりするならまたここに入れた方がいいし、そこは様子見ながらね、はいはいはい、してほしいですね、はい、ご質問あります？で今って
温度なんか違いますよね。違います。温度によって違うんですか。ちょっとね、この温度計ね、ちょっと信頼度が低いような気がしんでもないんだけど、あ、まあデジタルの方が分かりやすいからさ、うん、ちょっと、うん、これいくらだったかな、短いか忘れたけど1000円前後ぐらいのやつですけど、まあそんなちょっともうちょっとしっかりしたやつをあった方がいいですね。これだとなんかちょっと温度が上がってきてないもんね。そうですよね、そうですよね、うん、じゃあ結構これってあの発生あ上がるんですね。うん、上がります上がります。じゃあこれあの電気通して、うん、これだけで十分のことですか。いや、それは分からない。これが、うん、このペットヒーターがどこまで上がるやつかどうか分からないんだけど、これも多分裏と思ってると違うんじゃない。そうです、赤いこの上の方が暖かい。暖かい、暖かい、うんうん、だからそこはちょっとやってもらいながら、うん、で空気穴はじゃあちょっと霧みたいなのを、ね、はい、細い、はい、細ちっちゃい穴開けてみてくださいね。大きいとせっかくの、あ、そうなん、空気はでも全然入る、吸えてるんですね。はい、入ります。だからまあ全部で 20個ぐらいちっちゃい穴開けてください。あ、はい、500個ぐらい、はいはい、じゃあこれね、つけてくださいね、はい、でこれじゃあこれ持ってきてくださいね。それで明日、はい、これとこのこと、はい、暖かくして連れてきてください、はい、明日って午前中という方はどちらが来やすいです。午前中で大丈夫です。大丈夫です。じゃあ先生、今日はここですか。今日のうんち、今日もここもう、あの家か、今日帰ってから明日の朝でチェックしてください。あ、食欲はいいからうんち、あ、ここね、うんち、あ、便のとこね、便のとこね、もう今から今日ですよね、うん、今から家帰ってから、うん、あ、明日の朝まで難航したかな、うん、ここですね、はい、で朝から夜まででここをしてください、はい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 、とあと体重ね、体重を朝2回測ってくださいね。はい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 。